どうも、おしーはこまちゃん、あさもんです。よろしくお願いします。今年の目標はチャンネル登録者数年で5000人目指しておりますので、もしよろしければ高評価グッドボタン、そしてチャンネル登録コメントよろしくお願いします。さあ、今回見ていくのはエドマイル2人6話スタンドバイミーです。意味はわかんないんだけどね。なんなんだろう、わかんねえ。まあ、まず前回のそれ第5話がお洋服を買ったりとか、スマホ依存症を治したりとか。まあでも一番笑ったのは精霊さんがグレた、よろしくってやってた。面白かった。でもね、恋ともいつか似合うような人になるよ。きっと、きっと似合うようになる。まあでも今回のスタンドバイミーは何なんかわからんけど、早速いきたいと思います。もしこの動画良かったら高評価グッドボタン、そしてチャンネル登録コメントよろしくお願いします。ツイッターもやっておりますので、ツイッターのフォローお待ちしております。よろしくお願いします。今朝の7時4分でございます。これを見たら仕事に行きます。はい、それでは D アニメストアで再生していきます。3、2、1、スタート。そりゃ頭いい人の発言なんよ。もう何も覚えてねえや、英単語。マジで煽りだよ。でもなんか今の単語帳あるっていうことは、なんかそこでスタンドバイミーとかなんかあんのかな。違うかな。そんな感じするけど。テストでスタンドバイミーが出るとかじゃない。なんだろう。でもコマちゃんがめっちゃ頭いいな。やばそうだな。でもなんか高校の時はそんなわかんねえな。中学の時の同級生は寝とるのにめっちゃ頭いいやつだったもんな。なんでそんな授業中寝とって頭いいんっていうやつだったもん。みんなと同じサイクルで学校にいるはずなのに、家帰ってからなんかやってんだろうな。俺家帰って何してた？全然覚えてねえもん。中学生の頃家帰って何してた？全然覚えてねえよ。本編開始。第6話スタンドバイミー。なんか知ってる SE だな。燃え上がれ、よみがえれ、よみがえれ。絶対ガンダムよな。こういう時ばっかりちゃんと聞こえるんだよな。なんか落ちた。
お守りか。よその神社。浮気になるか。尻がるみか。浮気だよな。まあ浮気だよな。リスニング。怒られてる。そんなあんたの。まあそうなるよな。終わり。チョコミントだ。平成って感じ。平成初期から中期ぐらいにかけてや。ポジティブ解釈。そうね、大事ね。
あ、よくないやつだな。がっつり掃除するやつじゃん。ほら。ほら。やばいな。携帯ずっと触るやつだな。やばいな。やばいな。そうなんだよな。確かになんか日本史一緒にやるのいいかもしれんな。その目で見てきとるもんな。豆知識が入ってくる。すげえな。知らん。なんかいつも大変だ。時は大変だって。フラッシュも寿司で釣られた。寿司パワーってすごいな。取りませんように。寿司ってすげえな。終わっちゃった。もう半分か。早いな。
先生。621歳児。かわいい。よかったよ。歓迎。すげえ。そのまんまや。見たことがある。商店街って表現するのいいな。クレープ5個。すげえ、すげえ、まあそうね。ああそうね。うん。マジじゃん。怒れたやん。え。駿府城。知らんやった。
知らんやった。かわいい。これより死にいきなり。へえ。ちょっとかっこよくなったな。すっげえ、こんなはっきり見えんの。かわいらしい。かわいらしいわ。いいな、なんかこういう。なんかそういえば俺なんかスカイツリー登ったことないな。空町までしか行ったことないような気がする。まだなんかコロナの影響でなんかどうちゃらこうちゃらみたいなのがあったような気がするんだよな、俺行った時。行ったことねえわ。行ってみたいな。なんかあそこら辺が舞台のアニメ多いからな。せっかくだったら行きたいわ。向こう側まで行く用がねえんだよな、まず。なんかのついでに行ければいいけど、行けんことはねえけどって感じなんだよな。
一人で行くのも寂しいしな。終わっちゃった。いやー今回も良かったな。スタンドバイミーってなんだろう。ちょっと調べよう。スタンドバイミー意味。ああ、そばにいて自分を支えていてとからしい。ああ、そういうことね。そのまんまでいいんだ。スタンドバイミー。ああ、そう考えたらもうずっと一緒だもんな。確かにエルダとコイトっていいな。それがね、こうやってだって最後に願ってたのがさ、だってお互いのなんかそのあれが治りますようにとかあれをやめますようにだけど、それを願ってるっていうことはずっとこれからも一緒にいること前提になってるからね。そういうとこだよ。好きだ。いいなこれ。いい話だった。スカイツリー登ったことないかな。スカイツリー行ってみてな。空町までは行ったことあるけどな。大丈夫だよ。お前たちはこれからもずっと一緒にいるんだ。よかった。富士山。富士山って見えんのか。楽しみだな。終わり。もしこの動画良かったら高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録、コメントよろしくお願いします。ツイッターもやっておりますので、ツイッターのフォローお待ちしております。概要欄の方リンク貼っておりますので、そちらのチェックもぜひ。ということで、エドマイエルフ第6話、スタンドバイミでした。ありがとうございました。ならい。